犬島新町でございます。トヨタモビリティ富山未来北はこちらです。トヨタ車すべて扱っております。お車選びも愛車のメンテナンスも当店にお任せください。走行中、席の移動や両替は大変危険ですのでご遠慮ください。The next stop is 犬島新町 C34。次、止まります。電車が停車するまでお席でお待ちください。